新広駅から灰ヶ峰が見えています。今日は天気がいいです。呉の広野町です。安来山が見えます。そして大空山です。灰ヶ峰はちょっと隠れていますね。13時45分です。5メートルほど下りましたが、ここが山道の入り口と考えたらいいでしょうね。畑のうちの上の道はありましたね。堰の向こうに道があるみたいですね。あっちを登ってみましょう。墓地です。こっから登れるでしょうか。昔は田んぼがあったんですね。まあ、あと石垣が続きます。木が多いですね。山の上はあそこなんですけどもね。これは獣道でしょうかね。尾根になりました。左も谷ですね。家が見えます。まだ石垣がありますよ。もしかしたら下る道かもしれないけども、道をたどっています。どうも下りそうですね。戻りましょう。約150メートルでしょう。ロスしました。やはりここに続きの道があるはずです。これかな。でも茂っています。西側の平地を歩いてみましょう。道だったらいいですね。日が差し込んできますね。また長い石垣がありますね。竹が生えています。霧がないから斜面を登ってみましょう。下草がないからなんか行けそうな感じです。岩のところです。展望がありそうですね。瀬戸内海が見えています。黒瀬川が見えますね。そして灰ヶ峰の電波塔見えますね。さあどこを登りましょうかね。岩場ですね。もうピークのような気がするんですがね。この岩場からは展望がいいです。白滝山、そして瀬戸内海、倉橋島が見えていますね。安来山です。
大空山、そして灰ヶ峰です。落ちないようにしましょうね。広野町です。岩場から瀬戸内海見えてよかったですね。ほぼ同じ道を戻っています。いやー、岩場は緊張しました。ちょうど15時、山道に戻りました。こちらの道を登っていってみましょう。ホッとしています。また回り込んで西側の明るい道になりました。15時6分、南側に回り込みましたね。ここで分岐しています。こっちはいい道ですね。黄色いテープがあります。登りましょう。青空が見えてきました。ピークでしょうか。15時9分ですよ。先ほど岩場が見えています。ここは小峰のピークですね。瀬戸内海です。白滝山です。さあ、東側に下ってみましょう。白滝山がよく見えるようになりました。広駅の方ですね。さあ、もう少し頑張りましょう。先ほど歩いたとこですね。山道は茨がありません。助かりますね。さあ、まだ上がありますね。おや、なんか平べったいですよ。あ、着きました。15時27分です。ここが山頂ですね。あ、砲台の跡があります。三角点がありました。いいですね。やりました。砲台陣地のある吉松山に登りました。今、休み山の方を向いています。こちらにも砲台跡があります。そして瀬戸内海見えていますね。南です。鎌狩島への橋が見えていますね。こちらにも道があります。野呂山の方向ですが、電波塔が見えませんね。奥にもう一つ砲台跡がありますね。さあ、15時32分、下山しましょう。正しい山道は楽ですね。西の展望は山道途中のここからの方がいいですね。先ほど登山時に見た
場所です。さあ、上から見えてた小峰に戻りました。15時42分です。15時46分分岐に戻りました。左に下ってみましょう。こちらは人がよく歩くのか、いい道ですね。セメントの階段です。墓地に出ました。さあ、降りてきましたよ。さあ、降りてきたところを振り返ってみます。日がよく当たる西の斜面です。白滝山です。そして瓦のある屋根が多いですね。船津神社に参拝しましょう。階段を下ります。16時です。左の岩場で苦労してたんですね。山を振り返っています。バス路線に降りてきました。広い駅の方が近かったでしょうね。お疲れ様。